記念度陶磁器専攻特別講義林康夫の設置を開始させていただきます。なお、本企画は2021年度京都市立芸術大学特別研究助成をいただき、開催させていただきます。まず、ご紹介させていただきます。陶芸家の林康夫先生、よろしくお願いします。で、今回は聞き手となって京都市京セラ美術館学芸員西安芸術大学、中谷義弘先生に、お願いいたします。よろしくお願いします。では、早速ですけども始めさせていただきたいと思います。本当に林先生、はい、御年93でよろしいですか。はい、はい、でということで、まだ現役でお仕事されている、現役の作家としてのお話もお聞きしたいところなんですけれども、はい、ここに至るまでの、奇跡と、させていただいて、どういういろんなご経験とかいろんな試行錯誤の中で進めてこられたかっていうことを改めてお聞きしたいなというふうに思います。でつい先日、日曜日までですかね、展覧会グループ展をされて、いまして、その時にお邪魔した時の写真ですけれども、本当にもう今も作家として発表され続けているということで、もうとても頼もしく嬉しくこの間も見せてもらいました。でざっと大きな略歴としては、1928年ですから、昭和で言いますと3年ですかね、はい、にお生まれになって、はい、そして、京都市立の美術専門学校にも名前はなってたかと思いますが、最後日本画家を中退をされて、そして思考会というグループに関わられて、お仕事をされて、でその後、個人として発表されている時間があった後に、送迎社に入られてという期間もしばらくあって、その途中に大阪芸大で、先生といいますか、後進の指導ということにも長らく携わっておられつつ、ずっと継続して、作品を発表 されてきたということなんですけれども、一番最初ということで言いますと、昭和15年ということですけれども、1940年に、美工美術工芸学校 の日本画科に入学されたということで、やはりその時には基本的に絵描きっていうものに なってやろうという。もうとにかく日本画の絵描きになりたい一心でした、でその、家の住所のある位置と、名古屋の仕事の焼き物の仕事の仕事場との距離がね、ありすぎて全然分からなかったんですよ、親の仕事が何かっていうのは。ただもう朝出かける時にはね、ちゃんとこのスーツを着てね、帽子をかぶって、ね、靴磨いてね、ネクタイ締めて出ていくわけですから、そうやったんですね、へえと思ってましたね。子供のことをね。そしてある時突然このちょっとこう用事ができた子供の方、私の方にね問題があって、それでその親が奥の部屋からね、小鳥が止まっている置物をねこう持ってきてね、でその小学校の先生のね、病気の先生のお見舞いにね、じゃあこれ持って行けよって言ったらね、こういうもの作ってるのかという、そこで初めてね、うちは親の仕事は焼き物を作りかなというふうに初めて分かったんです。なるほど、でそれもまだ小学校の5年ですからね、それで仕事場に行くようなことも用事もないし、だから全然仕事場がどんなんかも分からなかった、全然分からなかった。それはお父様としたら、あんまりこういうことをしてるんやでっていうようなことも全然
おっしゃらないし、それからその未行に行かれることについてもあのやれやれと。ありません。でただ家にね、あれなんかこの義経のね武者絵みたいな絵がねよく壁にかかってたんです。小さい家ですからね、そんな広い家じゃないから、もう朝から晩まで目に入るようなもんですけど、でだから絵に関することをね、なんかやってるから僕は思ったんです、うん、ね、はあ、で私はその義経のようなようなですわ、武者絵を見てね、うん、余計にその日本があんなん描きたいなということになっていきましたね、うん、なるほど、はあ、でちょっと写真はぼやけてますけども、はあ、ここです、ここに行かれて、でまあまあ、ここの思い出はいっぱいあってね、一番最ここの思い出がね、一番大きいのはね、ここでね、その陸戦の訓練をさせられたことですわ。戦争中ですから、はい、陸軍の尾行に行って、そういう練習、ね、中学校のね、はい、1年生はなかったかな、2年生にはね、教練中期ね、学科があって、うん、2年、3年、4年、全部教練があります、うん、でそのここの前にね、三八銃をこう持ってね、はい、中学生が、うん、でその学生の服の上からこう剣つって、こう剣をこう帯結んでね、でその 剣をね、先に刺してね、それでこの門からね、この土の丘みたいなところに駆け上がるんですよ、こう報復前進で、敵がどこにおるとかとかね、うんうんうん、その教官がやるわけです。そんな印象が一番強いですよ、この門。なるほど。ここの前に並ばされて並ばされてそれ終わってから絵を描きに教室に行くと、まあ、それは1時間ほどね、はい、いわゆる学業の中の教科の1時間、はい、一つの教科としてあったわけですね。でこれお手元に残されているんだと思いますけども、まず最初に1年生の時にもう本当にどれだけ忠実に写生ができるかっていうことが、いやもうね、頃ね、1年生はね、井ノ原大佳という大先生でね、はい、それから小宮太中というね、助手の人が、はい、うん、それでその毎月1点ずつこの課題を出るわけです。でそれをこのサイズの見逃しがね、はい、毎月1回1点ずつ出すという、渡されて、はい、ですからこの時はね、とにかく書きを並べて好きなように書きなさいという、あ、これはそうだったことなんですけど、うん、写生ですから、はいはいはい、でそれでまあこういうことになってね、はい、でこの頃はね、他の話がいっぱいある。つまりね、5年生がね、運動会のためのね、妙な応援のね、訓練をさすんですわ、うんうん、お昼ご飯の後にね、はあ、そんな時期でね、秋の運動会の、でまあ私はまあそれはちょっと他の話ですけど、この時はね、とにかくね、柿のね、色がね、なかなか出ないんです。ああ、なんとなく出るけども、それで一番最初にやったやつは全部ダメになっていて、それで真ん中の柿にね、絵の具を合わせたやつをね、ベタベタ塗ったんですわ、うん、そしたらね、塗ったとこが分からないんでね、で前の汚いのは分かるんです。で今塗ったやつは全然その柿の他の柿の肌と全然分からないんで、ね、警戒がね、うんうん、あ、この色やこの色やって言ってね。なるほど。それでその色で全部仕上げたら、うん、褒めてもらえたと。で褒めてもらえたと言いますと、これは2年生飛びの絵が、はあ、でこれはあの3年の3学期の交友会制作でね、うんうんうん、それでまあ好きなもの描いてこいというわけで、で私は最初この前にね、鷹を描きたかったんですけど、でね、鷹がねなかなか出てこないしね、それでまあこれやったら動物園の檻から出てね、一日中ぼーっと音を立てるんですわ、この木に、うん、動かずに、うん、で描きやすいですよ。それでもうこれにしようと言ってね、なるほど、でも一生懸命寒かったけど、はい、動物園で、ね、写真にね、はい、でこれは前田先生、前田テキソン、テキソン、なるほど、うん、その学年の先生でね、あ、そうやったんですね、それでこの画面のその周りにね、コツ書きを書かないと、写生だから、うん、絵画だ、絵じゃないと、まだ作品じゃないということで、ま、でそれをちゃんとこう勉強中ということ、勉強中ということをちゃんと示した、ね、うん、そういうことだったんですよね、ええ、で
こうなると3年生になると、はい、3年生になると今度はまああのこういう絵画ということを意識して描きなさいという、うんうん、まあ、この狐もね、これはまあ一番この描きにくい、あのふと出ずつとすぐ触る、はい、もうじっとしていることは一切ないんでね、非常にそのクロッキーとか写生がねしにくかったですけどね、うん、なるほど、うん、それなんかなんかこうあの 先輩がね、おい林、あの私がの昔あの4年生の時かな、5年生の先生、あの先輩がね4年の時に これを書いた、そんで成績が良かったんです、うん、その人ね、なるほど、でそれを見に来いって言われてね、はい、見に行ったらね、いや結構うまかったんですが、うん、まあ、こういうふうに書くもんかなと思ったんですけどね、うん、それはもうこれ の書いた後でしたから、あはは、でまあこれがまあ私の尾行の工業界制作の最後の作品ですね。そういうことですね、はいはいはい、だからこれはもう本当に一つの情景として、あ本画として出来上がっている作品ですよね、本当に日本画そのものですよね、まあ、でまあ、これは、まあ学校の掲示板にね、あの頃はね、美術館にはそんな生徒の成績が誰が金賞っての全然出ないかった、全部学校の掲示板だけで、掲示板で、はいはい、でまあ、一応3年間で金銀銅佳作を全部もらいましたんで、はいはいはい、まあそれで私が海軍に行くとね、はい、お前は絵が描けへんから海軍行ったんやろとかね向こうもそう言いましたわ。なるほど、でもちゃんともう、いや私はもうあるもん見なもうとか言ったんや、全部賞受賞してると一応ね、うん、自慢たらし見てましたなんですけども、やっぱりその教練のこともありましたけども、はい、学校に行きつつもやはり軍隊っていうことを、もうとにかくね、私伏見の深草から、はい、藤の森から帰ってました。たその京阪電車のね、うん、駅にねもうポスターがねずーっとね、はい、もう端から端まで貼ってあるんです、はいはい、うん、それ全部戦争の、はい、その他の民間のものってほとんどなかったんです。うん、だからその走る方にその満蒙開拓義勇軍からね、はい、それからずっと戦車兵、それから潜水艦とかね、はい、通信学校ね、あれもずっとね、まあ、予科練とかあったんですよ、うん、陸軍海軍が、もうそんなんばっかりのところでしたから、うん、そういえばあれですよね、尾行でもグライダー部っていうものができて、はあ、で3年の時です、もう3年の時に、はあ、だからもう飛ぶっていうことについてはもうその時から、ケツ側のね玉水というところにね、はい、ものすごい広い巣がある、はいはい、うん、でそこ の玉水、あれなんですか、井出水橋かなのからがずっと北へね3つぐらいくぐれるぐらいね広い巣があって、はい、うん、でそこでねその尾行にはねそんなぐらいだなんて全然ねこんな剣もないんですだから舞鶴日中 の、 先生が、うん、教官 で、はい、で向こうの学校 の、 グライダーを借りて、うん、それで美高生と舞鶴日中が、はい、そこでやる、それ借りてやって、面白いんですわあんなね14、15のね、はい、中学生にねやらせるのはねほんまにね雨を舐めさせるよりもね喜ぶような、ね、ことです。なるほど、うん、危機としてやる、はい、ふわーって行くんですよ飛ぶんですでも本格的に海軍航空隊に入られるわけですよね。でその頃もうね授業なしにね放送のというところにね陸軍のね火薬庫があるんですよ、はい、うん、はい、で同志社のちょっと南の方に今でもあります、ね、でそこへね動員で行かされるんですよ、ね、あーはーはー、そうするとねこんな木のねこれぐらいの箱にね幅がね3センチぐらいあるかな、で厚みが1センチ5ミリぐらいのねボール紙がねずっとこう入れてあるんですわ、うん、でなんでこんなボール紙をねあっちこっち運ばすのかなと思ってたら、お前さんそれが火薬やいうわけでねいいとか言って、うん、それでびっくりしてね、で恐る恐るこうなったんですけど、そんなんがあるからもうほとんどもう授業も、うん、実習も成り立たへんかったですわ。はあ、でそんなんやったらねもうあんだけ宣伝してるしね、どっちね我々その子供の自分から小学生からもう軍国主義がこう、はい、染み込んでますからね、うんうんうん、何も批判せえし何もあらへんですから、うんうん、はいはいっていうようなもので、はい、じゃあ行きましょうと、はい、でその時にそのちょうどその
グライダーもやってる時に、その前の年の3年生のその時に結局そのミッドウェーでこの海軍が 半分潰れてしまってないんですよね。もうそうですよね、はい、だから慌ててその搭乗員を要請しないかんというので、うん、その2万から3万の中学生を、はいはい、動員させた、動員すると、はい、でそれに行ったわけです、行かれたわけですよね、はい、で15歳から初めは16歳やったんですよ、はい、うん、ところがその前のそう3年の中頃の時はまだずっと16歳やったんです、はい、うん、でそれが終わってね、次の年が明ける頃に1年下げ て15歳から20歳まで、うん、だから15歳から20歳ですから、あの体力差の、ね、差が大きくて、ね、それはそうですね、うん、私は大変でした、うんうんうん、それでもついていかんとね、ひどい目に遭いますからね、はあ、でそれがね今の私のそのあれですわ、ある意味でのバックボーンです。ついていけたと、はい、ついていくやれたと、あ、はい、あんなきついこともね、もう上級生というか、はあ、あの先輩に何としてでもついていくぞっていう、はい、それからあのまだ中でねいろいろありますから、うん、あの例えばその海軍に入ったら一番最初は鶴床で寝ますから、はい、うん、でその鶴床をねその何秒で下ろすかというそれがあるんです、うん、寝る前に、うんうん、でそれがものすごい訓練で、あの、ね、それはもうフラフラになるほどやりますか、はいはい、寝る前に、寝る前に、ね、だからあの予科練は卒業するまでにその鶴岳下ろしをあの1分切らないかん、切らないかと1分、うん、最終的には55秒で卒業したんですけど55秒で、うん、その55秒がね、もう一つ上へ行くとね、それはどこの幼稚園かになるんですわ、うん、海軍は、うん、まあ、で偉そうにね、あの55秒で卒業したっていうことをね、うん、その秘伝に行ってからね、うん、あの到着の練習生がね威張って言うわけです、はい、そしたら向こうの秘伝の班長は、うん、知らん顔してるんですよ。でそのどこの幼稚園やちゅうんです。幼稚園と。でもその声聞いてね、背筋がゾッとしました。えらいとこ来たぞちゅうことです。そこまでその1分切るのもえらいことやったのに、それまだ幼稚園扱いされると。それはね、あの訓練ね、半年やってね、ものすごいその時間縮められる、うんうん、はい。55秒がね、うん、18秒までいったんです。はい、そんなもんねやれるもんないね、はい、普通は、うん、ああそれが10秒ずつ縮められて、ね、縮めていくと、うん、だからこの初めはやらされてる、うん、ところがその中頃からじゃあやってやろうという気持ちに切り替わったら楽になりました、うん、なるほど、うん、でまあ本当にそれが一つはその努力というかね、もう目標を決めてともかくそこまで行くぞっていうことについて、まあ、この頃からっていうことですよね、うん、だから野球やってしんどいこと何でもなかった、ええ、でこれ凛々しいのはこれ、ね、もう45年だと聞いてるんですけど、特攻 その分隊をね、うん、新しく編成するから言って、はい、編成になってあの入ったんですが、入って1週間か10日頃にね、うん、あの外出してね、外出できた時に、はい、今のうちに取っておこう取っておこうと、うん、そしたら町 の、 写真屋さんがね、もう現場がないから管理してくれって言うんですけど、いや私らはね特殊な部隊になったからね、うん、じゃあぜひ取ってくれって、うんうん、それで、まあ、あの石板のあガラス板のあれでやってもらった、はい、でこの時一緒にいた4人で行ったんですけど、はい、2人が亡くなってます。ああそうですか、うん、2人ですね、で2人でも事故です。あ事故でね、うん、まあ、1人のはあの夜間飛行でね、はい、山にぶつかった、はい、1人は観音寺でエンジン故障で墜落、故障で墜落、ね、これがたまたまねなんかそう新聞の記事でね、懐かしい、そんなんがあったんで、これがひょっとしてそういうものかなと思ってなんですけども、これはまあ復元したもののようですけれどもね、はいはいはい、まあ、あの服用機で練習機でこれ2人乗りなんですね、でこれはあの、ね、天風星型給気筒 の、ね、あの300馬力のエンジンなんです。300馬力、うん、でそのなんか310馬力となんか 2,3 種類あったんですけど、うん、私の場合は300馬力、うん、でその特攻はねこ の、 あの胴体に、うん、あの250キロ爆弾を積む必要です。それで行くんです、はい、でその普通巡航速度が、ね、70ノット、うん、70ノットで巡航飛行、うん、それに250でしょ、うん、190キロオーバーですが、ゲートが、はい、だから80キロ、80キロ、あの、
80ノットにその上げ70ノットでは飛んでいけない。飛んでいけない、うん、それから離陸が大体2倍走らんと上がらないんです。ああ重いのでね、100メートルは200メートル、うん、はい、ね、同じ爆弾をゼロ戦に乗せるんですよ、はい、ゼロ戦 1000馬力のエンジンで、ね、はい、もう何がどうなってるのかというなるほど、うん、だけどやっぱりそれはまあ幸いにも ね、それには飛んでいかれなかったわけですけど、林先生は。でも同僚がもう寸前でした。寸前なんだったんですよね、ここの舞台で、うん、もう何日間かずれてたらっていう、だから追記の今の自衛隊の追記が本体やったんですけど、うん、でその大体これがね90機ぐらい残ってたらしいんです。あ、で3つに分けてね、なるほど、で追記と、うん、それから比重台といって別府の奥と、うん、それから佐伯と分かれたんですけどね、佐伯と3つに、うん、でそのお前は佐伯行きってね、それがね長崎の原爆の次の日にね、うん、派遣されたんだ、はい、その時の入れたちがね、うん、もう飛行服だけ持っていくんです。着替えなし、着替えなしと、うん、だから最近に着いたら、うん、そこに3日も5日もね滞在することはないはずですよね、うん、行って乗ってもう行ってこいって終わりっていう話だ、ね、それがなぜかとずれてね、はい、うん、それで8月15日、うん、ということですよね。で、まあ、10月に最初8月終戦なって、はいはいはい、で10月に最終的には解かれて、はい、それで京都帰ってこられるんですよね、はいはいはい、でもうその時なんかねデマだらけでね、あ、はあ、だから海軍でもあの頃無茶苦茶になってた、分からへんです、何がどうなってるか。とにかくアメリカのね、はい、軍隊が来たら、うん、お前たち操縦の人間は一番先に引っ張られると思うからって言うんです、うん、へえと思ってね、うん、だから8月の20日までに本州へ行けって言われて、あ、ですぐに切符出してね、はい、汽車で帰れ帰れ。でさっきちょっと行き忘れましたけど、まあ、この飛行のね最終的にはその特攻として行かれなかったんですけれども、はあはあ、練習の最中っていうのもね、はあ、要はもう普段でもね運転するにしても GPS であっち行ってこっち行ってってですけども、この時ってもう本当に自分の感覚のみっていうことだし、うんうん、かつその日暮れに飛んでいくってなったらもう本当に目だけだし、そうです、目だけでも足りないっていうか全身の感覚で、はあ、どっち向けあっち向け、っていうのをたどらない。役割の時にね、うん、搭乗員のね識別するんですよ、はい、うん、まず中学生が受けるでしょ、操縦その体が操縦のに馴染めるかどうかという検査があって、でそれで省けて、うん、それで残った人が今度は操縦と偵察をね分けるんですよね、うん、はい、それはもう入ってから、はい、でその入ってからやっぱりその専門 その教育の仕方は全然違いますから、通信関係と操縦関係と、うん、でそこでまだねそのね識別がね人相ですよ、真っ黒の、ね、サングラスで、ね、長髪で、ね、うん、黒い着物着た、ね、うん、おじいさんが、ね、うん、おる前に、ね、こうして、ね、座るパラン、うん、で、ね、この大きな紙に、ね、はい、顔が書いてあるんです、はい、でそれに、ね、印入れていくんですね、はあ、横向けって、うん、それが、ね、8割ぐらい当たってますよ。へ、うん、中に、ね、あ、この人は分かんないというのは私らでも分かるぐらいに人は偵察の方へ行ってましたけど、偵察の方の人は大体ね、みんな頭がいいんです数字計算せんなら人です、はあ、うん、だけどその感覚を研ぎ澄ますっていうのと、その何もない、まあ、漆黒の闇の中でこう進んでいくみたいなイメージっていうのはね、まあ後で一番最初にも接してましたけど、その黒い空間の中でどれだけのものが見えてくるか、あるいは見えないかみたいな感覚みたいなことっていうのは、はい、まあ、後からなんでしょうけども、はい、この時の、はい、感覚みたいなことが何かふっと蘇ってきたっていうようなことが、あれも一番最初のね
あの夜間飛行の最初、うん、夜間飛行の最初に、ね、だいたい飛行場の、ね、高度200でこう曲がるんですけど、うん、でその順番にそしたらその前に行く人のね、あの尾灯がね、あの高度が低いからその農村の人をね並ぶんです。あで並んでずっと行ったりね、こうしたりこうしたりになるんですよね。でそれに引っかかったんですよ、うん、なんかね本当は左のやつ、左側が前期やのに2つ並んでるやつをじーっと見てるとね、これがスーッと動いたんです、うん、あ綺麗に動くなと思ってね、はい、それでこっち行ったんです、はい、それが間違ったんです。あ2回ありました。あそうすると行くとね、もう今度は自分の位置がねコースから離れてるから、うんまあ、どこにいるかがね、うん、ものすごい恐ろしい空間で、うんうんうん、それでまずっと上がってんでね、うんうん、そしてああ間違ったって、でこらーって言ってまあそれがこの作詞空間をやってる時に、うんうんうん、こうあの線を引く時に、うんうんうん、あれがこれやったっていうのが出てきましたな、うんうんうん、なるほどね、うん、それだけでその軍隊のことは、うんうん、でもう一つはね、あの京都にね、うんまあ、帰ってくるという中でね、うん、広島通って帰ってきはるわけ ですよね。でその時のやっぱりその広島で町を見た時のご記憶みたいな話も聞いたことあるんですけども、本当にそのとにかくね何にもない、もうあの全日本中ね東西南北に人が移動してますから、うん、もうどこも別混雑でね、うんうんああ下関の駅なんかね、もうどうなったか、その憲兵がね、抜刀してね、うん、あの指導しとるんですよ、はいはい、誰も聞きませんわ、はいはい、みんなでいくらあの抜刀しても、うんうん、それぐらいもうみんながね、我先に我先に行きたいとか行きたいと、うんうんまあ、それもしょうがないですけど、うんうん、でそんなんで、そのもう満員の汽車でね、うん、とにかくドクトロノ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 ロ地下が走らないから、何時間かかったか分かりませんが、で夜のあれも時間分かりませんけど、もう広島に着いたんですけど、うんうん、ここが広島駅でね、うんうん、でうまいことにその駅舎のちょっと前外れたところに、あの私のいる場所が行けたもんで、そんでそのもう汽車の中がね移動ができないんです、うんうん、移動したら次自分の位置がもうなくなるわけだから、もうそこからこう何とかこうしてね、分けて荷物分けてこうして坂とぶりですわ。だからあの丹後の宮津の股のぞきみたいにしてやっと見たら、はいはい、もう何にもない、何にもないと、うんはあ、だからあの抽象絵画のね、うん、シュールリアリズムそのままですわ、うんうん、その頃そんな知りませんよ、うんうんうん、誰の絵画のね、はいうん、ところが後で来たらそんな見たらこんなんやった、もうとにかくねしょぼしょぼっとね、うん、木がねあの生えてる、うん、で枝も何もなし、ただこうあれだけです、うん、恐ろしい景気でしたね、うんうんであのシュールリアリズムのね、あの美術の本に出てくる、あ誰やな、これこキリコのなんとかとかね、いろいろ見てね、あこれではねえけどこれやなとか言ってね、うんまあ、思い出しましたけどね、なあんな感じでした、うんうん、もう本当に痛い、うん、でとすぐにあのそういうチャンスがあったようで、うん、あの美術専門学校にねもう一度編入学されてということなんですけれども、うん、それもやっぱり半年ぐらいでもうあのもうね、うん、あのまずねあの学校行ってね一番ねこのこう気がおかしになるぐらいの感じがしたのがね、帰ってすぐ行ったんです、うん、そしたらね髪の長いね女子学生がねここまでね髪伸ばしてる学生がね、うん、おるんです、あ女子学生で、うん私らの時は女子学生で全然一人もいなかった、はいはい、それがその髪の毛こんなんでしょ、ま、だ単発でね、うん、なんか戦闘用意みたいなやったら分かるんですけどそれね例えばあの髪の毛がね何ヶ月かかったらあんなになるかでしょ、はい、ほんで1週間に遠くで伸びるわけないですよ、はい、何やこれはと思ったの、はあ、だから私らねその時に思ったのは2回上げられて、はしご外されたという感じがした。あなるほどね、それしかなかったやつ、うんなるほどね、で、まあ、おらしてすぐ帰りました、ね、はは。なんでこんなやつがおるのか、ね、うんうんうん、ドロドロドロ命がけで、ね、昨日まで私ら、ね、必死になってやってたでしょ、うん、もう子でもこんなんですよ何やこれ思ってね、うんうんまあ、ものすごくねあの信頼感みたいなものがね消えていきました。なるほどね、うん、日本の国ってこんなことするのか、うんうんうん、で私は何やねんと思ってね、うん
そしたら終戦の年の4月から学生が変わってこうなったんです、はい、ずってそれは何も別に学校で来たわけじゃないし、うん、仲間がそういうわけです、はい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 、それで射精に行ったんですけど、うん、もうなんか射精する気も起こらない、起こらないっていう、はあ、それでもなんか定数戦と卒業できへんから、うん、まあ、一点書いたんですけどね、うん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 、それで終わりでした。なるほど、うん、でもう早速むしろそのお父様の お手伝いというか、はい、っていうのを始められるわけですね、はい、そこでね、はい、でそれはまあお父様この、はい、木さんと再合されてっていう、はい、まあ、同じくも90歳まで、はい、現役でされてたようですけれども、うん、そのお手伝いされてた例えばまあお仕事としてこういう鉢であるとか茶碗であるとかリンパ移し系の仕事もされてるし、それからこういう盗聴といいますかね、お着物も作られてて、でこれのお手伝いをされてたんですよね。でそれをもうほとんど教えてもらうことなくっていう。そうですね、まあ初めちょっとはやりますけどね、うんうん、でもその私自身がその初めから焼き物に興味がなかった人生始まってたから、はいはいはい、なんか何も知らないのに当たるでしょ、うんうんうん、だけどもうやらないかん、うん、でやらんことには何か生産せんことにはその一家十人が生きていけへんということですからね、はいはいはい、うん、だからもうそんなことはどうでもよくって、うん、ただただその目の前にあるやつをそのこなしていかないか、うん、で生産しないかんということにもう正面、うん、でも土もめませんし、はい、な揉んだことない、はい、で土触ったこともない、なるほど、うん、だから母親がね教えてくれて、それでおこんなの教えてくれたみたいな、それでまあそれで大急ぎで練習して、で使えるようになって、それからまあ今とにかく一生懸命やりました。はあ、そうせんことにはもう生きていけんねえから、はい、はあ、でまあとにかくそのもういくつくところはもうね、私の場合は海軍魂、うんうんうん、あれができたんやから、あ、まあ、こんなもんねちょろちょろということで、うんうん、全部そうしてねやる、うんうん、だからこの親父が教えんでもね、で私の時代はねまだあれなんですが、例えば大学へ入学してきた学生にね、昔と今とは全然違う。昔の学生はね、なあ言ったらある程度理解するんです、あのなあの意味が。いやもう私芸大入ってすぐからね、あのなあ言ったらあのなあの説明をせんなら時代だったんです、うん、でそれでも教授会でもいろいろ問題になりますけど、うん、それはしょうがないんですわ、うんうん、で昔 の, 美術学校なんてね、京都市内のねサラリーマンってどこから一回も誰も来まないんですよ。普通みんなそういう産業の業界の中からして来てませんから。だからな言ったらはいですよ、うん、な言われたらな言ったって何人中ですよ、うん、もうそんだけの違いがありましたから、うんうん、だから親がこれはこうああいうね、こうって言うただけで、うん、飲み込める時代やったんですね、うんうん、だから私の弟なんかね言われてもね全然分からないんです、うん、そしてえ文句だけ教えへんからできないっていうね、アホか、ね、うん、そんなものは察するもんやん、ええ、察する気がなくなっていってるという、うん、それだからこの時はもうお住まいもそれから仕事場も五条坂近辺でされてたんですかね。で28年にね、はい、やっと五条坂にね、はい、浅見さんの離れをね、はいはい、うん、借りて、はい、それでまあ約だいぶ楽になったんですけどね、うんうんうん、それでも私の場所はないんです、親父の仕事だけですから、はい、うん、で私の仕事場ができたのが40からで、自分がこっち来てから、あ、それまではもう親の仕事ばっかりでしたということだったんですね、その間に夜中に作ってたという作品は作品はね、そうだから夜中その昭和24年5年頃まではね、もうとにかくみんな夜中に土を合わせて足で踏んで、うんうん、でその土で制作して、うん、というのが、まあ、今美術館に入ったりね、はい、まあ、してますから、まあ、感慨深いですけど、ね、はい、ああようやったな、ね、もう足なんかね、もう真っ赤っかになってる、うん、一番最初ね何も知らんもんですからね、冷て冷て足をねお湯でやろうたんですよ、はい、アホですな、何、はあ、もたまたまないんですわ、はあ、糸を追って、はあはあ、それでもう水道の冷たい水でたわしで洗ってね、うんうん、それでまあ正規に戻ってからお湯で洗えばいいものを初めからお湯で洗って
まあ、そんなこともね、うん、知らなかったから、うん、まあ、みんな勉強でした、うんうん、この頃はだからお手伝いされているのはそのあのお父様の先ほどの頭頂の肩も作るし、それから、はい、もするし、それからその釜の仕事も手伝って、釜詰めとか、釜詰めも全部、それからあの、ね、輸出やってましたんでね、あはは、で輸出の品物のね、うん、あの生産はもうすごくね決まってますしね、はい、あの送りあの出す先がね、送り先が、はい、だからあの釜の方もね、うん、あの私の家が貿易をしてるからっていうんで、うん、あの馬力の割り当てがね、うん、もらえたりね、あはははしたいことがありました、うんうん、だから普通の国内の生産のダコは、うん、あの馬力の配給がね、はい、遅れたりね、なるほど、なんかあったんですわ、あはは、あだから私のとこはまあそういうことで、うん、あのよそさんなんで、その上り釜なんてね、うん、あの大きいですから、はい、で私とこだけでそんなできませんし、はいはい、だからみんな助け合いでね、助け合いですね、やってました、うん、やっぱりその釜こういうところ、あの上り釜だったらもう本当にあの集団でっていうことで、はい、寄り合いでやるし、はい、でそれぞれ なんかあの専門職の人がいて、はい、まあ、五条坂なんて連載企業ばかりですからね、うん、助け合わなかった。なるほど、うん、でまあ、あの一番景気が良くなったのは結局あの朝鮮動乱ですよね、はいはい、その時期、あの動乱景気で良くなるんですけど、それまではもうひどいことでした、うんうん、だけどそれぞれにやっぱりその材料の供給みたいなことも制約もあるし、それからその割り当てられた材料で上手に、例えばその釜も焼き切らないといけないし、ちゃんとあの作品もきちっと一定の仕上げに全部揃えないといけないしっていう工夫っていうのも本当に大変だったんですね。やっぱりあの景気が良くなるとね、うん、みんなその焼き場所の拡張あるでしょ、はい、うん、そうすると場所がこんだけしかないのにね、うん、みんなやるわけですから、はい、だからあの釜主さんは大変でした。あ、なるほど。でそういう、まあ、いわば産業としてっていうことだけではないでしょうけども、あのお父様のお仕事を手伝うことをしながらも、で、まあ、これ47年からですから、もう手伝いを始められてね、まあ言ったらこの時は最初、陶芸始める最初じゃないですか。でそこからまだもう1年そこらで、まあ、いわばその、うん、試行会っていうグループで作っていこうやないかという方向に向かわれるわけですけども、はいはい、まあ、お父様は最初にその日本画描くっていうことに対しても別にそんなやめとけもないし、うん、あの頃はね、なんでね、あの気楽にさせてくれたかね、うん、そしてその戦後ね帰ってきて、その復員したその退職金、海軍の退職金で私があの学校を進学したわけで、はい、うん、その時ね、あのその次のことをね、うん、もうちょっと考えてたらね、うん、あんないかんでもよかったです、まあ、もうそれではあの全くお金なくなってしまうわけですから、はい、なるほど。それでは、まあ、しかしあれも一つのね、うん、勉強でしたし、うんうん、そうですね、だからあれからあのとにかく焼き物始めてお前の好きな方向をやればいいということで、あの方向がね、まあ、変わっていったわけですから、うん、はあ、だから後継ぎで仕事を継承しろということは全然強制されないで、はあ、自分作りたいようにやったらええぞと、はいはい、その度量のね、あのお父様 の、 あの、まあ、多少ね、大きさが自分が昔やりたかったことも、ね、ああね、できなかったということもあったと思いますけどね。でこれがそのこれは48年ですから2年目、でこれは春ですね、この前の年 の、 前の年に、あの11月 の、うん、あの17日に ね、 17日ですね、三浦さんの家でね、はい、あの結成式が、結成式で、その時に、はい、まあ、あの集まった人はもうみんなやること決まってるから、うん、じゃあこれで行こうと、うん、じゃあ在野で行こうと、はい、じゃあどういう会にすると、うん、会名のね、うん、名前を決めようということね、はい、で名前を決めるときは、あの古い年上の人がね、いろいろこう、はい、こんな改名言うんです、はいはい、どれもね、うん、なんか知らんけどね、ま、もう一つピンとこんなに言うな、うん、それは自分言うてる人もなんかそれ分かってるんで、ね、あまり自信なくで頭抱えてね、はい、うん、そしたらあの飯塚さんがね、うん、志向会長どこか言い出したんです。あはは
はあ、でその思考回の意味を説明して、うん、じゃあこれはあの各自が自分の周りを、うん、こう発掘すると、はい、そういう意味やという、うん、あそしたら宇野さんが、うん、それはええって言って、ね、うん、でみんな賛成して、うん、でそれで決まったんです。なるほど、うん、そしたら決まった途端にね、宇野さんがわしも一緒にやるって言ったんです、はい、だからその瞬間はまだ顧問というような形で、お前らどうすんねんっていう立場やったのがもう仲間やと。その先の話、前の話はね、私らには全然あの情報がなかったんです。でそのういちゃんなんかは、うん、あのなんでそのうのさんのとこ話持っていったかっていうのはやっぱり顧問というだけの意識やった、うんうん、だからそこでそのわしも一緒にやるって言われた時にね、うん、なんか愕然としたらしい。そんなはずではと。そうやったんですね。だからそれがねやっぱりこの回のね最初のね、うん、あの最後までのね、うん、あの問題にあった、まあ多少ね、つまずきといえばつまずきやったかもしれない。それはまあ次の年 の, あの春の、うん、あ経典出品であのケリがついたんですけどね。だから地方会は、23年 の, あの8月頃から、うん、あの新しくなるんです。なるほど、はい、だからでそこであの在野完全在野で行くのなら、うん、じゃあ在野の勉強の仕方ということで、うん、あの二課の吉原さんを呼んでくるんです、うん、はい、それで中小会館の講義があると、うん、でその中小会館の講義はせっかく総定者がねあの官邸から離れて新しいグループ作ったんだから呼んでこいと、うん、で呼んで呼びに行ってね、うん、それでその宇野さんの家の前 の, あの天寺 の,、うん、あの本堂であっち側とこっち側に、うん、でその送電車と地方会がこう並んでここの、ね、あの吉原さんが中小会館の講義を2時間しはったんです。はい、ああでは中小会館はどういうもんかと。それ何年、それは23年ですわ。昭和23年の夏です、ね、9月かなあれ、うんうんうん、はい、それすごい光景ですよね。だからせけどその時 の, あのそういう吉原さんの講義に参加したということを、うん、あの総人者の人はどこにも書かない。どこにも出てこない、うん、ですよね、はい、見たことないですからね、はい、本当に。でも聞きはったんですか、うん、一緒に聞いたはった、ね、知ってるわけですか、うん、あ違う、はいはいはい、でそれが済んで半月ほどして、うん、で今度は中山文法さんに、うん、あの前衛生け花の話を聞こうということで、はいはい、中山さんがまた見えて、うんうんうん、でその中山さんがお花の話をした後で一番最後にあんた方な我々が困るだろうと思う、うんうん、その器をな、うん、作ってくれと。作ってくれ、それがあのなんか背中を押されたような感じでね、うんうん、わーっとなっていく、うん、だからそのどうやって困らせたろうっていうわけじゃないけれども、うん、その前衛っていうもののイメージですよね。だからあのその頃からね中山文法さんとかはその前衛生け花っていう、まあ、前衛っていうようなもう言葉も使いつつされてたわけですよね。であの前衛っていうのは自分たちの中には当然出てこないし、その思考会の宣言文にも出てこないし、初めはただの在野でしたから、うん、在野で行こうっていうことがまずやったんですよね、うんうん、でその前衛みたいな言葉ってその中山さんの話の時から、うんうんうん、あのお花の方が先に前衛でしたから、うん、はい、でそこで話が入ってくるんですね、はい、なるほど、なるほど、うん、それで新しい器を作れと、うんうんうん、我々とあのこう向き合ったようなね、あの政策でどうですかという話が出るんですよね、うん、だから、うん、私らもっていうか思考会 の, あの同期の方もね、そっちが前衛やったらね、私らもそういえば前衛かなっていう意識っていうのは、まあ、そんなところですよね、うん、だんだん高まってくるみたいなところがあったわけですよね。だからで一緒にされた仕事もありますけども、まあ、これが最初の12月に挨拶状は12月ですけど、結成しはるのが11月の17日ですけど、名前決めるのはもうちょっと前ぐらいですかね。いや、その日だいたいその日にその日に決めはったと。ああ、その日に決めてその日に旗揚げと。そうそう、もうあのあれですわ、その大豆の一端と、うん、それからあの何ちゅうかな、あの食べるものつまみもんっていうのはね、うん、するめされたぐらいでね、はい、それでなんかどこから都合をつけてきたか、日本酒で日本酒あの11人が乾杯した後、はい、それが最初です。
なるほど。だからそれだけです。集まろうっていうことは決まってたし、でなんかグループスタートするぞと。でも、まあ、でも名前もその瞬間に決めて、で旗揚げっていうことだったんですね。被災地はまあ半年ぐらいありましたね。ああそんな感じなんですね。でやっぱりその吉原さん呼んでくる、それからまあともかくそういうのね、全部ね宇野さんの独断専行っていうことですね。だからそういう仕組みとかだけど、あの若い皆さんがね、あのヨーロッパアメリカつまり海外のね今のその新しい美術っていうものに対してあのまあ植えておられたというかね、そういうものをいろいろこのあのグループであったり宇野さんのお家であったりとかでいろいろ吸収するというか、新しいものを知れるという。それのね、あのオブジェの話とかね、これはねあの一番あの熱心に教えてくれたのはね、独立美術の若い人ですわ。でその人が宇野さんのところに来て、で私らがあの宇野さんの話に聞きに行ってる時に、あの東京はな勉強せんからあかんでなっていうの一番最初の話はそれやの。でこれから勉強しようっていうのにね、勉強せんからって言われてね、どの人でいいなっていう話やったんですけど、そうするとあの独立の人はね、あのいろいろ説明してはるんです。そうするとその意味は分かってくるんだ。とにかく展覧会でね、何も売れなかったもね、東京さんはね持って帰りはったらね、半年ぐらいのうちに、大抵に売れてないっていうね。ところが我々その中小会がやってる人間はね、そんなも売れも思ってもないと、持って帰っても売れへん、売れへんと、それから勉強せんならんやということをね、もうガンにガン言われました。なるほど。そしたら売れんもん作らなきませんな、なるほど、そういうことになりますよね。それでまあ私らもそのオブジェの概念を教えられたから、じゃあそれに沿って、じゃあ焼き物の作品ね、作っていこうかいう話になっていくんです。なるほど。だからそれがあの23年 の、あの1月頃から。なるほど。だからあの須田さんが、須田国太郎さんが、まあ、ちょっと古文的なことだけれども、その辺の生々しい話っていうのはね、あのもうちょっとあの下の人というか、須田さんがあんまりおっしゃらないですよね。だから、この間見てたのあれかな、松崎さんとかも、松崎発祥亭さんとかね、発祥亭さん、とか あの世代の人がそういう、その洋画、洋画家と、3人ほどね、あのいつもね、来られたんですけどね。ああそうやったんですね。あの方が一番能弁でね。ああそうやったんですね、松崎さんが、ね、他の方はもうちょっと突弁であまり しゃべる人はなかった。ああそうやったんですね。ああやっぱり絵描きさんやなという感じでね。だからあの、もう何ちゅうですわ、松崎さんのおかげでみんなだいぶその勉強したと思います、ね。ああそうやったんですね。なるほどなるほど。結局そのものを作る原因、根本の問題をね。だからあの一番最初 あの思考回転の最終日にね、あの須田さんがみんな集めて、あの始終まで本読めと、慌てて本なんでそんな慌てて作るんやと、な50の人生の時にね、40まで本読め言われてね、みんなね仕事してたんですよ。どない考えていいか分からん、でどんな返事もできへんかってね、みんなぼーっとしてたんですよ。そしたらあの須田さんはね、あ困ってる困ってるってな顔してね、しばらくしてからね、まあ、それができるんだらとことん作りなさいと、それでみんなほーっとしてた、でそれからの話。なるほど。それからずっと来てるんですけど、そういうことですよね。で、もう一回ちょっと、まあ、宇野さんなんていうかな、顧問のつもりがあのメンバーになりましたと、メンバーになりつつも全部勝手に決めていかはるという状況やったんですよね。だから作品もね、まあ、本当に宇野さんのそのこの時代のものっていうのはね、あの目にすること実際少ないんですけどもね、あのだからむしろその作品であのリードしていくっていうよりは、まあ、そういう仕掛けを、ね、いっぱいこしらえてね、それはそれでね、水筋を作ってもらえるのはありがたいけども、なんかこんなになってしまいますんでね。だからあの方は、ね、あの前衛いけばなの三巨匠と、一緒にあの、ね、の人の作品を作ってね、あの固定あのなんかあの
あれですわ、あのその先生方のオブジェを作ったんでね、はいはい、でそれが あんまり良くなくてね、で水沢さんに随分とこう叩かれてありましたけどね、うん、それからやりに入ってるんです。あ、そしてあの伝統工芸の方へね、うん、あの話がついていくんですけどね、うんうんうん、だからもう試行会が8年目のぐらいにね、あの東京の展覧会が最後の時に、あとで結局みんなにそのあれですあの工芸会へね出てこいって言わん、ほんのね、みんなオブジェを作ろうと思って集まった人間にね、ほんのあた工芸会へ出てこいって言われてね、うん、誰も行きませんやん、うんうん、でやっぱりもう自分たちはオブジェだということなんですけど、これ、まあ、48年にねこの雲っていう作品、作られますけど、頭の中にその言葉としてもうすでになんかオブジェみたいな言葉はもう あって作ってはった感じなんですかね、はい、一方ではその前衛いけばなの中でその生けにくいようなもの、生けにくいようなもんだけども、それまだ生けられるもんですよね、くじついてるもんとして作ってはったけれども、この作っておられるって、まあ、雲なんかあの頃 ね、あのとにかく私は軍隊でね、うん、その人の命 の、うん、あの軽さね、はい、もう嫌中ほど体験して帰ってきました、ね、うん、だからその戦争で負けて、うん、で新しい時代になってきたと、だからその人をね中心にもっぺん考え直さん、うん、人間を、うん、というところでその人体をテーマに始めた。なるほど、はい、あの頃はあの二課、ね、の人でも随分とあの中小の人でもね人体作ってますけどね、うんうんうん、そうですよね。だからあのこれが、まあ、人体っていう作品で、これ和歌山ですかね、今ね、ありますけど、これも結局和書いてね、円書いて、うん、でそれ分割したり、うん、それから真ん中から螺旋立てたり、うん、それからその右のこっちの端にあの角があってね、そこから斜線がこう出てて、その斜線の線上にこうあるんです。なるほど。だから構図がこうずっと構図変えたってね、うんうん、でそれでそのあの計画通りに作っていって、はい、で一番最初はこの作品はあの登り窯 の、 あの八寸 の、 一、 あの一立てが大体八寸なんで、焼き上げがね、うんうん、横幅がその鞘に入れるつもりやったんです、はい、うん、そしたらその親父がね、うん、ここは商品入れるからお前はそれはやる、うん、それで一番てっぺんのね、はい、これ裸焼きなんですわ。あ、そうなんですね、鞘に入れへんかったんです、はい、鞘に入れたらもうちょっと綺麗になるんです、もうちょっと綺麗になるなるほど、あの、うん、灰かかりませんから、はははは、あでこれは、うん、あのだから からイメージはもうあの頭の中ではね、もう白黒って綺麗なあのコントラストでイメージされてたんですよね、はい、うん、それであの上から見てね、あの鞘に入るようにあの角角みんなね、うん、押さえてね、はい、これにせっかくこの形にしてたのに、はい、入れてもらえんそうやなかったらもうちょっとこれそれやったら、うんうん、なるほどね。だからこの時もそのまさに登り窯だし、うん、それからその お父様のお仕事の仕事あの焼いていくあの焼成の脇で、うん、はい、これも一緒に焼かしてなということでされてたんですね。これはあの名前を言えばね、亀甲の窯という窯でね、三の間のね、はい、一番こっちの端でね、はは、都合のつけやすいようにしたところで焼いたんです、うんうん、せやねんと真ん中の方へ行くとね、うん、怖いですから、うん、あの日が上がりすぎたりね、あ、なるほど、温度の調整がね中の方が難しいから、はい、なるほど、一番花の端っこの入り口のところ、入り口のところ、入り口の窓の下なんでこれね、あーはーはー、うん、それはあのまあ鞘には入らなかったけども、あのうまく思い通りにっていうか、あのそこに入れてもらおうっていう狙い通りにできたっていうことなんですよね。でこれは芦屋支店に担いでいったんです。ああ、そうかそうか、うん、あの頃ね、芦屋支店はね、はい、あの二課のね、あの在野の先生がね、はい、あのみんな審査するという、はい、うん、で協定は日程の人がやりはるから、はいはい、うん、だからこうみんな芦屋行こうと風呂敷包んで外れて、あ、そうやったんですね、芦屋へ持って行ったと、はい、だからこの芦屋、まあ、にはまだ美術館なくてね、はい、青銅小学校で、はいはい、青銅小学校の周りでやってはったんですよね。でこれも一緒に焼いたんです、うん、あの別の次の窯で、次の窯でなんですね、うん、一緒ではないんですよ、ね、同じ窯ですけどね、同じ窯だけど、うん、で試行会展示出したんです、うん、7月の、はい、
でこれをあの日本陶芸展がフランスに行くというので、はいはい、今のさっきのと2つ2点出したんですね、はいはい、っていうことですよね、うん、そしたら勝手にこれがねあの行くことになっててね、うん、であのねあの御座のねあの荒いむしろの上に載せてね、うんうん、で新聞社が写真撮ったのがねこう出たんですよ。なんでこんな新聞が御座の上に載せるのかなと。この時そしたらねあのその時あの、脅迫のねあの先生であれなんていう名前が出てるあの赤絵の専門の人先生がね、うん、なんて先生小山先生えいやあの、こっちはすぐ名前出てくる。その方が林さんのあんたの作品が陣営の大英法やと、はいうん、ところがあの写真に出た作品は日通が、うんうんあの幼児作り船って言ってる、はいはいうん、でその人体の方に変わったから、うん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 、という話をね、まあ、されたんですけどね、うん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 、だけどその時これはねずっと後々の話ね、うん、もうこっち側行ってたら面白かったのにはちょっとそうですよね話が、うん、これ日通 の, あのおかげで積んでいてくれへんだわけですよね、うんうん、今やったらいいんですけどまあ、うん、とはいえあの、まあ、この時あれですよねあの出品する前にねあの当時で言ったらあの大礼記念京都美術館ですけど京都市美のねあの会場をあのお貸ししてね下見会 してるんですよね。だからあのその日作りのためにあの段取りしたりとかね写真とかも撮ってたんやと思うんですけど美術館のねあの歴代の貸し出しのね履歴で展覧会じゃなくてねそういう下見のため の, あの貸し出しをしてある履歴がありましたんでねこの時にあの積む前にあの美術館で一回披露してるみたいです、うん、でまあこれ向こうに行ってっていうあのカタログですけどまあこれもあの帰ってきてから鎌倉等で一応帰国展はあったんですよねあの日本に帰ってきてからね。だけど、あのその時に、まあ、基本的に52年かなですよね、あの2月ですねあれ、うん、にあの帰国展はあったってことですよね。あの頃はもうあの新幹線がないからよあのよいきませんでしたわあ、うん、だからあの関西で残念ながらやってないんですね。京都もその下見の関係者だけは見てるけど展覧会できてないんですよね。10年後にもう一回その日仏の陶芸会館、はい、あの展覧会があったんですけどその時は帰国展京都でやってるんですけどね、うん、この時はもう本当に東京だけだったんですよね。でまあずっとその48年の あの雲とかで50年の人体ハイヒール、うん、で54年、まあ、この頃、まあ、さっきの人体もそうですけども先ほどお話しあったその幾何学的な構成っていうのを明快に意識しておられましたしそれからこの直線と曲線あ、まああの直古文でしたっけ、はいはい、あの古代のある文様といいますかでそういう単にあの柄というか文様だけじゃなくてそこにある 何かあの精神的なものとか霊的なものというかそんなものにかなりこの時期っていうのは関心持っておられたんですよね。それはやっぱりあの一番最初まだねあの有機的なフォルムばっかし、うんうん、しかないと、はいはいうん、でもまだね4点かね3点か4点しか作ってないのにねお前の作品には触線がないって言われてもねいいというような感じがねちょっと待ってくださいというような感じもあって、うん、せやけどもそれは話もようわかりますし、うんうんすぐにまあ取り組むんですけどね、はいはいはいでまあそれでそれでその方が良かったかなと今は思います。もっと、うん、あの有機的なことに続いてたら、うん、あ何どんなもの作ってたか分からないですしね、まあ同じく仕事志向会でされてた、まあこれが藤田さんであったり、うんはいはい、あの鈴木さん、うんもうつい最近までねあのご存命でしたみたいですけど、うん、鈴木さんであったりで三浦さんはちょっと遅れて入ってこられたんですかね。そうです。あの三浦さんはそのあの宇野さん宇市さんなんかがその新協定に出した後にね、はい、ゆりこ入ってきましたからね。
でもこの人はあの結構面白い人やったんですけどね、うんうん、いやもうこの人にもっと続けてほしかった。あ、そうだったんですね、うん、であの24年にあのアンデパンダン式の形式のやつをやった時にね、でそのミロさんがこうあの二見ヶ浦の岩がね、はい、噛み合うような、うん、あんな大小 の、うん、あのなんか生き物がね噛み合うようなあの面白いものを作ったんです、うん、そしたら須田さんが、うん、君たちこれやこれを考えろ、うん、これを作れって、うん、言わはったんです、みんな前に、うんはい、それではこれがこういうことをやるんかっていうのね、うんうんうん、そこでまあかなりまだその直線じゃなしに、うん、あのそういう作品の方が増えていくんですけどね、あ、なるほど、そういうムードがいる。あの作品も結局お花の先生とこ行ったきりで、うんうん、どこ行ったか分からなくてね、そうなんです。だからあのこういう後の方は難しいですわ。そうですね、あのこういう交流すると、なるほど、うん、だからあのポリシーとかあの前衛的な動きとかいうことであったりね、他の業種と一緒になってやっていくっていうようなきっかけをね、宇野さんが作らはったっていうことについてはあのとても面白いと思うんですけども、おっしゃってますようにそこでされたその実際 の、 あの作品とかねっていうようなことはちょっとまた別の話かなっていうことですよね、うんうん。でまあ、他方で一応あの先ほどの一緒になって、うん、あの吉原さんの話を聞いてたけどもあんまり記憶に残ってない、記録に残ってない送迎車ですけども、まあ、本当にあの試行会に遅れることを 1年弱であの結社されて、で、まあ、ずっと、うん、続けられるわけですけども、うん、でまあ常々その試行会と送迎車というようなあの比較みたいなあの話に一方ではなるんですけれども、お聞きしてるとあれですよね、あのやはりあの試行会の皆さんっていうのはね、あのまずその焼き物やってるんだけれども、あのどちらかというとその新しい 造形焼き物屋がね、うん、あの本当 の、 あの出身者はおらへんっていうことなんですよね、みんな素人みたいな、うん、ですからね、うんうんうん、それでまああと、まあ、飯塚さんと、はい、それから大西さんね、はい、それから私とぐらいのことでね、うん、あとの人はみんなあっちからこっちから来ていうこと、あの他から来ているから、うん、あのね、なんかあの土壌がね、うん、本人の土壌がちょっと弱かったですよね、まあそういうだから関連的な言葉は進むけど、はい、うん、実際の制作技術とかね、はいはい、あの釜の問題とか連れてきたら、うんうん、それからその自分の生活を焼き物で保つのか、うん、何で保つのか、うんうん、そこら辺もね発揮しなかった、はい、うん、だから大切は弱いですよね。なるほど、うん、発表する時のね、そういう性格はもちろんあったんでしょうね、うん、だからむしろその陶器をどうにかするというよりは皆さん、まあ、あの陶芸と陶器には寄っておられたけれども、うん、基本的に何か新しい造形で、うん、であり美術の表現みたいな、うん、それはその道はあのできるはずなんです、うんうん、ですよね、うん、別に生活は何でもいいんですからね、別の生活ですから、ね、はい、そこが、まあ、ちょっと まあ、あとはもう本人のね、うん、意思の問題でしょう、うんうん、だからずっと、まあ、どちらかというとあの八木さんにしてもね、鈴木さんにしてもまあ、出身というかね、いろんな意味で、うん、あの焼き物からスタートしてるし、で終始焼き物っていうあの中で考えていくっていうところとの違いっていうのは基本的にあるのかもしれないですね、はい、うん、で今時の考え方がもう早くにありすぎてね、うん、あんまり早かったんですわ。そうかもしれないですね、だから他の人もね、うん、今やったらできるんですけどね、別の角度でやればいいんですから、うんうん、生活がね、なんで収入があろうと関係ないんですからね、はいはい、ですよね。で、まあ、よく、まあ、最近もあのこんなことで、時系列でね、あの林さんの作品48年ぐらいから50年ぐらいまでにあのどういう進み方してたかみたいなあのことをね、あのアメリカの人があの綺麗に表にしたりされてるんですけども、実際のところは本当にあのそういう
三次元的な造形であり、そしてオブジェ、ただのものとして、器じゃなくてものとしてっていう焼き物っていうのに着手されて、実際に形にされたっていうのは、うん、事実としては本当に明快に先行して林さんがされたことは決定的に事実としてあるんですけども、やっぱり語り手の方もね、私たちその学芸とかね、それから歴史学っていうような立場からすると、焼き物の歴史ってこう作っていくときに考えていくとね、焼き物ベースでこういうオブジェが出てきてみたいなことの方がね、脈絡として語りやすいので、どうしてもその八木さんの、54年からスタートって言った方がこう綺麗に脈絡つけやすいみたいなことが、ひょっとしたらこれまであったのかなっていう気もしなくはないんですよね。ですからそういう意味で そういう脈絡とは違う形で、もう本当にバンと新たなグループとしてね、試行会登場されて、でいろんな新しい動きについて旺盛に、吸収して活動されたっていうあり方っていうのはね、ひょっとしたら陶芸の脈絡とかっていうことを、ちょっと置いといても、この時期にこういう全く新しい活動があったっていうことはね、もう少しちゃんと広く我々も知らないといけない事柄だなというふうに改めてね、こういうようなことを見せてもらうと思うんですけど、で一旦57年でね、そういう試行会としてグループで活動されるっていうことはもう一応終わりになって、でしばらく何年ですかね、5年ほどですよね、そういうグループではなくて、個人で個展を中心に発表されていて、で総出社に入られるわけですけど、この辺っていうのはやはりその個人として独立したアーティストとして陶器でやっていくっていうこと、っていうことについては、個展をずっとしていくつもりでやってたんですね。しがらに一つはね、私事故に遭いましたね、それから病気と事故がね、2年ずつなんです、その5年の間に、そしてある意味目いってる一番最後の交通事故の、何ちゅうかな、松葉杖で歩いてる時に、八木さんが一緒にやらへんかってね、誘われたんです、その時に私、その年にあれなんですが、東京の個展もね、断ったし、できないから、で片一方で寺尾さんなんかがね、もうえらいことになってきたというわけで、みんなまとまった方がいいぞと、それもあったし、いろんなものが重なってね、それでは私、じゃあその次の年に、じゃあ総出社に行きますって、62年から入るんですけど。なるほど。だから、もっと元気やったらどうやったかなと思いますけども、1年棒に振りましたんでね。なるほど。交通事故でね、はい、だけどやっぱりその60年、あの頃は何ちゅうかな、当番が結構多かったよ、私はね。で作品の、何ちゅうんでしょうね、進め方、制作の進め方がだいぶこう迷ってる時期でもあったし、いろいろなものが重なりましたね。なるほど。そして一応総出社に入ってみて、で総出社風っていうのはどういうもんかという作品も作ったんです。しかしこれは違うと思ってね、で1年半ほどそんな作ったんですけどね。なるほど。総出社風の総出社風の質感の表面がね、あの人らみんなこうしてるなと。なるほど。こうしてみようかと。はいはい。だからやっぱり私にはちょっとアバン、違うと。違うと。でそれでサーフェイスにして、なるほど。そんなイボイボやなんか全部ちょっとね、スケットした。なるほど。でそこで私の再発見ができたみたいな、あ、逆にね、ことは、はい、ありましたね。だからやっぱりありがたかったという、やっぱり個人でやっていくことの一方で難しさ、難しいですよ。でやっぱりいろんな動きっていうか、ある面でそういうそのオブジェとしての陶器を作っていくっていうのも一つのあり方として見えてくる、で他方でそのやはり伝統工芸、もともとやっぱり日展といいますかね、そういう結社で
濃厚でかつ、まあ、強固な地場が、まあ、京都にもあり、うん、で他方で、まあ、伝統っていうようなことについて の、うん、あのまあ、再発見とそれからある仕組みとしてのね、あの無形文化財みたいなことも出てきて、何かこうグループ分けみたいなことが、まあ、だんだんこう明快になってくるっていうような時代かもしれないかなと。そうですよね、うんうん、っていうことです、ね、結局養業工学ですか、はい、養業工学 の、 あの焼き物なんてごくごく一部分のところで、ああじゃあこうじゃしてやってるわけですから、うんうん、だからまだまだね、もっとその違った感覚の人がいっぱい現れてきたらね、はい、違う方法の表現が出てくると思いますよね、うんうんうん、我々の思わんような、はい、うん、だからまだまだその先はあると思うんですよ、幅は。で知れんだけのこと、はい、で他方で、まあ、あの戦後すぐからね、うん、あのまあ、ちょっと民芸っていうところからも少し距離を置いてね、うん、新商みたいな、うん、あのグループも作られてっていう、あの、うん、まあ、富本さん の、 あのお仕事だけに関わらず、何かこう眺めておられてね、うん、あの自分たちのその、あの、うん、まあ、あの日程の人にはね、うん、どこか元気がありますが、 なんとなく、うん、私らのちらの元気が、はい、うん、だけどここの会はちょっと違うじゃないですか、うんうん、それほど元気は思っていかない という感じでね、そうやけど、なんかこう、うん、しっぽりと仕事をしようと、しっぽりと仕事をしようと、うんうんうん、だから焼き物の表現にはこういう世界もあるんですよという一つのサンプルでね、うんうんうん、それがよう分かりますわ、うんうん、そういう人たちが、なるほど、うん、それはあの我々の私らの世界と の、 あの距離はかなりあるけど、うん、あの表現のしたものの中でね、うん、こういうあの壺とか、うん、器とかそういうものは誰も作ってませんしな、はい、うん、でやっぱりその焼き方とか、うん、表現の手段 の、 その加速の仕方とかには変わってきてますから、うんうんうん、やっぱりその立体ということに意識を置いてやってはる世界ですからね、だからまあこういうふうに釉薬の上にまた色をつけてという、うん、そういうその派手に飾りつけるというような意識 の、うん、あの転換はこっちの世界もね、いずれ出てくるかもわからんですわ。なるほどね、うん、そう、あの非常に素朴なね、うん、あの単色のモノトーンのばっかりで、うん、退屈がいずれ出てくるかもわからんと、うんうん、そうするとやっぱりその焼き物の焼き物でできる表現の手段っていうのはね、うん、ここらのだけじゃなくて、うん、違う材料がまだまだあるわけですから、どんな風にして、じゃあ何度で、うん、ここは決まってますやんね、今まで日本とか中国とかアメリカでも焼き物、アメリカなんかは勝手決まないことをするから、うん、あと面白いことがありますけど、うんうん、やっぱ り、 っり ああいうことと比べるとね、うん、ものすごいおとなしいし、あそれはなんかおっちんしてるだけの話みたいなね、うんうん、でもっとその意見があるやろと、うんうんうん、その意見を何で出さへんかという感じがね、うんうん、やっぱり今までの焼き物にはあれすぎると思う。なるほど、うんうん、こうやったらこう、うん、若い人がね、うん、自分の意見をね、いろいろ言うてる、うん、あのように、うん、あの髪染めたりなんかいろいろしてるんですよ、この人にね、はいはいはい、うん、そういう形が生き物にもね、うん、表現の中に出てくるだろうと思いますが、うん、そういうのっていてるわけしませんよ、なるほどね、だから、うん、こういう色出してこうやって重ねていくのはこういう段取りですよっていうことをやっぱどうしてもまずは、うん、そこから始まって、今まで決められたものにね、うん、向かっている人が多かったわけですけど、うん、もう決めることがなくなります、うんうん、自分で決めるという、はい、で自分がこうやると、だから意思がもっとはっきりしてくると思いますよね、うんうんうん、何が出てくるか分からへんと思いますよ、なるほど、うん、まあそのそれはまあ一方の話で、うん、また片一方ではますますそっち行くかも分からんし、はいはいはい、でまあ、これは古典でされてたあの頃ですけども、これはねテーマがあってね、ええ、水平線というテーマがあったんで、うんうん、それを室さんが出したんで、ね、それに対応した、うんうん、ああそうやったんですね、ああだから水平線の上と下、うん、水平面、ね、線ですから、下と上とを考えた、うん、で初めてロクロでやってみたんです。そうかそうかそうか、これ最初ですかね、
ロクロでは。ロクロ引っかかって作品に。ロクロ使ったでもこれしかないです。これしかないと。あと後にも先にもないと。あと1点だけですけど、ね。あと1点はある。あと1点はある。ちょっと形の違うやつ。違うやつがあると。色が違う。だからこの時期だけなんですよね。ロクロ引いてあるやつは。でこれはもうあの、うん、この玉この作品が上りの最後。上りの最後なんですね。はいはい。うんでこれで、時代的にも上りができなくなるから、それでまあ、はい、でこれは五条通りのね、はい南側の、うん、釜の最終の釜ですの、ね、で、あれその釜がね、その後、なんていうかな、煙を集合するようなね、設備を作るところになるんですけどね。なるほど。うん、だけどもう私はもう山科行って、もう山科来てましたからっていうタイミングやったんですよね。これが最後ですから、もうこの65年ぐらいのものからも焼き締めのものはもう電気なんですね。それはもうね五条のね浅見さんがね。いつもぼやいてありましたわ。近所にね映ってきた人が、うん、もう迷惑やんで、その文句言いに来はるんですよ、うん、そしたらね昭和26、7年頃まではねうちの釜はね明治時代からやってます、うん、そしたらね文句言いに来た人がね「あそうですか」ってね帰りはったんです、うん、30年になったらねそれがどうしたんじゃもう切り込まれて、あんなもん文句にこっちはね何も言えませんああそれからもう電気釜をね、うん、早急に、うん、開発しないということにもうせざるを得ないと何にも分かってくれへんと。ああいや人はね市会議員もやってはったんでね、おじいさんがね、うん、だからねもう困った困ったって、ね、なるほどね。だからそので伝統やら歴史とかっていう、ような話じゃなくて、あの時代はしかし良かったですな、楽しかったですわ。上り釜のね、はい、前世紀はね、そうなんですよね。そういう、まあ、集団でみんなで知恵出し合いつつで喧嘩もしつつ作っていくっていうか、はい、そのプロセスっていうのはねもうなくなってしまうっていうことですよね。確かに電気釜で利点というか電気釜でね山科で されてからの良かった点うまくコントロールができて、みんなやっぱり切磋琢磨していかね、こういう方法もあるしああいう方法もあるしということで、うん、還元やらもね書き方もねいろいろ研究してありました、はい、まあ、最初はねむちゃくちゃでした。ああそうですか、うん、とにかくね上り釜のね、うん、書き方しか頭にないですね、はい、うん、だからその観念でやるとね、うん、還元は、はい、もう煙がいっぱい出てもいかんとあかんと、うん、もうそれがね離れへんのです。あ、それでねもう失敗ばっかりしてね、それで皆の方へね、はい、見学に行ったんですね、はい、そうしたらもう一軒家みたいな大きなね、うん、建物みたいなとこがね、うん、これは釜屋っていうんです、うん、で今還元かけとるっていうんです、中は丸見えですね、はあ、なんでこれで還元かかってんのって、うん、いや今最盛期や、最盛期や、全然もうしてないよ。それでいろいろ説明したら、まあ京都は金持ちばっかりで、はあ、高いガスをだから、うん、ボンボン組めて失敗してるんやな、はい、笑われてね帰ってきたんですけども、はい、まあ本当一番安い重油でね、スーッときれいに還元がかかって、ね、うん、大量生産でやってはるわけですよ、はいはい、でこっちの釜じゃ小さい釜をね一番高い A 重油でね、はい、それをボンボンくれてね、それでお酒いっぱい出して、なるほど、そんなにね還元かけんでもいいんですわ、はあはあはあ、ガスは。なるほど、それが分からへんのですね、やっぱり上り釜だけ頭にあると皆さんも、うん、それで、まあ、それがやっぱり電気釜でもそういう感覚があってね、いよいよだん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 それが分かってきて、はい、今になってきてるんです。なるほど、そんなに還元かけんでも、はい、
すると綺麗に全部還元かかるという、はい、やり方。それってやっぱり5年や10年かかってたんですかね、団地行かはってから。もう情けないやらね、恥かいて帰ってきたんですけど、美濃行ってね、はい、近所の人とね、近所のガスが巻いてる人がね、はい、林さん一緒に行こうか言うてね、それ行こう行こう。もうここがね、縁がみんな黒になるんですよ。ガスが残るんです。残ってしまって、うん、でガスが残ってるのにね、うん、もう薬が溶けてしまうんです。だからそのガスの抜き方とか、それ還元がかけすぎるから、はい、もうあまりすぎるほどかかってるんです、うんうんうん、あんなにかけんでもいいんですとね、うん、そういう技術的なこともね、うんうん、やっぱりまあ京都は、はい、なんかやっぱり田舎なとこがあってね、ある部分でそういうこの機械の科学的な小生技術、そういう面ではまだ後発やったんですね。大企業はいませんやん、はい、企業的にね、開発するっていう、そういうことですよね。みんな、それぞれに工夫しながらっていうことやったんです。だからやっぱりもっとあちこちで見学に行ってね、うん、勉強しなあかんですよね、うんうん。一方でね、その時期70年代ぐらいからね、はい、もう海外のねコンペ、ともかくもうあったら全部出しておられて、でそれぞれ全部もうほぼほぼそうなめでグランプリもらってはりますよね。でこの時のなんかそのまあ一個出したら次まあ招待みたいなことで声がかかったりっていう出品には、うん、それはなかったと思います。それはなかった、私の知る範囲は、うんうん、だから私の知る範囲はね、ここの展覧会はね、うん、この前までねコミッショナー制やったんです、日本は。はい、だから日本はコミッショナーがそれ選定した人たちが出せなんだ、うんうんうん、ところがその72年には東京の方でね、うん、絵描きさんがね、どこかのビエンナーレにね、うんうん、そのなんで日本だけね、うん、そのコミッショナーがね、うん、選んだ作家しか出せないかっていうね、うんうん、反抗が始まってね、うんうんはい、それでその廃止になったんです、はい、で1972年はオールフリーでみんな誰でも出せるということで一斉に出したんです。なるほど、ファインツアー、はい、だからものすごい作品点数出たんですよ。あ、そうですね、はあ、こういう作品だけはなしにタイルとかね、うんうん、そういう部分をね、はいはい、でここの決まりは26歳までが全部学生の扱いになるんです。うんうん、だから芸大卒業して24、5でもまだ学生扱いの分野しか出せないんで、うんははうん、でそれでその作家のところへ出しても受け付けてくれない年齢制限でね、あとはまあ45歳か6歳が作家の限度でした、うんうんうん、それでここは5点出品すると、うん、で5点入選した人の中から賞を決めるという制度で、はい、でその頃はもうとにかくね、薬がかかってないがんなんです、うんうん、だからインデさんなんかあかんかったんです、うん、勝手にかかってるけども、だいたい焼き締め、総焼き締めというのも受け付けない、うん、受け付けないってことですね、うん、そういう制約だけでね、はいはい、で5点入選1点でもかけてる人は賞がつかないということやった、うんうんうん、でなんで26歳で決めるかということは、はい、その20歳から25、6歳までの若さでね、うん、仮にね、グランプリ取れたらね、うん、その天狗になるからね、あはは、天狗になる危険性があるから、そういうことはね、我々は責任を負えへんと、うん、そういう考え、キャリア積んでから、はい、コンペに来いと、はい、いうことだった、まあ、それぐらいでした、うん、で、まあ、別にそこで賞を取った境に何もなかった、初めは何もなかったんですけど、うんうん、あれ何年経ちましたかね、6、7年だったかな、うん、なんかグランプリ取った作家ばっかりの中から初めから順番になんか5人ずつね、うん、マエストロ展っていうのをこしらえて、はいはい、でマエストロ展の1回2回3回とかね、うん、あって、で私は2回目に呼んでくれたんですけど、はい、なるほど、これやっぱり向こうにねコンペに出して、でまあ同じようなアーティストの作品が、アーティスト、まあこういう陶芸のコンペに出してくる、でそういうところに顔を出している中でね、お気持ちとしてはどんな感じだったですか、その海外の連中とその同じ土俵でやってるっていう感覚が。いや別にね、うん、あそこもよく変わりますね。なるほど、
あの方針が。方針がね。はあ、うんうん、だからあの私のあと2回か3回でまた変わっているんですよね。はいはい、なるほど。だから日本人で、あともらった人も、うん、その扱い方がみんな違いますわ。なるほどね。うん、で深見さんなんかは審査員になってるし、はいはい、松井さんなんかは何も呼ばれてないし、はい、ね、その後の人も大して呼ばれたっていう話はあまり聞きませんけどね、うんうん、だから向こうのなんか方針がね、うん、結構グラグラしてる感じがいろいろ変わるっていうのはあるんですね、うん、ただまあ、 あのインターネット、いや、あのあれですわ、インターネットじゃなく、あの国際展ですから、はい、うん、それからあの欧州ヨーロッパ一円の国からね、うん、審査員が選ばれて、はい、あの来ると、はい、うん、そしてその審査員があの投票した人に全部印がついて、はい、で5票3票2票とか、ね、うん、そういうのが分かれて、はい、そういうのが結果として上るようにして、はい、で初めにその誰が審査員かという発表はこの時はなかった。ああ、そうやったんですね、うん、でなかったから公平か言うと、なんか向こうの人はそうでもないとそうでもないと何言ってるのか知らんと思いますけどね。なるほど、うん、あのそれコンペでね、何かあのいいネタを仕込めたというか、いいものを見て、あ、これもありやなみたいな収穫っていうのは、あの林先生の場合はあのいくつかあったんですか。あの、いや、私はもう、うん、とにかく全然そんなの知らずに、うん、あの山下行った途端なんですよ、うんうん、この話が入ったのこの辺は、はい、はい、それから、まあ、もうその通知をもらって山、うん、あのあそこのね、梅小路のね、うん、あの貨物のね、事務所へね、はい、あの搬入までね、はい、45日しかなかった、はい、うん、で45日しかないで、45日をね、だからあの ここへ来てからね、うん、あの山下へ、うん、で山下へ来て、あ、もうあのどこ家帰ったり何だかすることもないから、もう夜通し仕事をしてもね、ここで寝てもいいんだというわけですまあ自由ですだからもう一生懸命やって、で45日で作った。なるほど、電気釜やったから、はいはい、あんなもん上り釜やったら全然まだそれはもう、ね、来年やっていう話ですよね。で、まあ、本当にあの数々あの出品されるんですけど、まあ、あの先ほどのね、あの夜間飛行というか、本当に感覚で研ぎ澄まされて漆黒の中を進んでいくっていう中で見えてくる線であったり影であったりみたいな、お若い時の、まあ、空中での経験というか、まあ、そういうものがね、この、まあ、作詞イリュージョンというか、ある、視点によって見え方が変わってきたり、はいはい、それから、まあ、あの図と字が入れ替わったりっていうような、あの視覚的なあの事柄っていうのを、こういう立体の陶器に導入されてっていう仕事を継続的に80年代始められるわけですけども、はい、これに向かわれる中で、まあ、一番なんていうか、あの、まあ、狙いとされてたことっていうのはどういうことだったんでしょうかね。まあ、その時の若い時の体験もあるでしょう、まあ、この立体をね、立体をどう見るかということと、うん、それからあの初めあのファインツァあたりのね、うん、流れはあれ全部人体がテーマですから、はいはい、うん、でその人体のテーマは一応あの辺でもう、うん、あの結果が出たから、うん、結果が、はい、うん、だからもうこの辺で、うん、あとはもう惰性になるから切って、はいはい、うん、それでね、あのあれなんですが、じゃあのどうするかといったときに、その立方体をね、自然に出てくる、地下から出てくる、誰もその人間があの手を加えないのに立方体の素晴らしいものがあると、うん、でそれをあの、まあ、ベースにして、でそのあのペーパーにその四角を描くわけですね、うん、でそれを立体的に見せるには点線と実線とで描くという、うん、その書いたままをその実像にしようとしたのが最初なんです、うん、なるほど、うん、そしたらあのやっぱりこう形として前へ出てきたり、いっぱいこう出て変わってくるんですよ、はい、図と実体とは違うから、はいはい、その面白さですね。なるほど、うん、それであの後はこの写真を撮るで、はい、自分で写真を撮ることにして、はい、そしてそのポイントをここに決めてこうしたら、はいはいはい、あの普通のカメラやったらこれぐらいでこう下がこう狭まって上が上がると、うんうん、そんなそのつまらんことではあのないから言うんで、こうするにはどうしたらいいか、うん、
それでまあズームでやると、そしたらズームでやったらこうなると、はい、そしたらその作る時に視覚でこう見るんだから、うん、じっとこうした時にずっとこうなってるように見える仕方はどうしたらいいかとかね、うんうん、それみんなこう考えて、それがこのシリーズなんです、うんうん、でやってるうちに初めの方でもうパッと夜間飛行がパッと出てきたんです、はははここなのね、うん、なるほど、 あれやったんかあれやったんだ、うん、でそれからまた違う考え方が、うん、今度はその入ってきて、うん、今度は闇が、うん、闇の奥行きの感じとかね、うんうんうん、それはもうあの雲だけの曇ってるあの空夜と、うん、星があるけど月がない夜とか、うんうん、全く真っ黒の夜とか、はい、まあ、いろいろあるんです、ね、万別で、うん、そうするともう全部変わってきますからね、うん、あ、いや不思議なもんやな思ってね、うんうんまあ、そういうのが基本にあって、なるほど、それからある時はね、その親父の、あの死ですわ、親父が死ぬ時にね、はい、うん、親父が死ぬ時にあの病院でね、はい、もうあの私握手して親父の手を見てた、はい、どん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 こう脈が落ちていきますよね、はい、でその時にね、この病室からね、あのどういうふうにしてね、まあ、魂が出るとしたらね、どこから出るかとかね、はい、窓から出るのか、ドア開けていくのか、うん、天井からか壁からか、はい、そんな想像してたんです、うんうんうん、なるほど、落ち死んだんですね、はい、そしたらね、次の朝ね、私の母親がね、次の部屋に入院しとったんです、うんうん、でそこへ姉がね、右前に行ったんです。そしたらね、その親が、父親が死んだ時間頃にね、あの母親のところにね、母親がね、お父さんが来たって言うんです、うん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 、だからそのお父さんは今どうしてるんかって言うんです、うんうん、心配しとるの、うんうんうん、そしたらもう亡くなったっていうのは言えないから、はいはいはい、姉がね、はい、いや、まあ、今まで通りに寝ていますっていう話だった、うんうん、ところがそういうことが起こってるんですな、うんうんうん、でそれをね、あのこれに突っ込んだんです、うんうんうん、でそれがあの今度はね、あのなんちゅうかね、あのね、フランスのね、あの音楽家がね、あの私の作品をね、オペラの舞台に使った、はい、うんうん、でそのなんかその使いたいっていうからね、でどのように使うか言ったら、いや、それはコンピューターに使い入れて、うんうん、でそのコンピューター技師が大きなあの マップに、はい、後ろから投影する、横からね、なんか投影するって、うん、それでやったんです、うん、で1時間のね、1時間のオペラにね、写真のね、原版をね、つまり死の子のネガをポジを欲しいって言って、うん、でそれ次に向こうが寄ってね、うん、作ったんですけ ど、 なるほど、だからこれ作られたのはシースルー、これもそうですわ、シースルーだけど、うん、あの舞台はもう2000年になってからなんですよね、2000年ですよね、舞台はカンヌとね、ニースでね、うん、ニースでされて、だから公演は2回ですわ、うんうん、でまだ1990年とかっていう、はい、もうだいぶ前なんですけど、これの他にね、うん、ドイツの数学者がね、はい、手紙よこしてね、はい、我々がね、こういうやつですよね、あ、で、これなんですから、うんうん、でその数学とセラミックスという展覧会を考えた時に、うん、ヨーロッパでね、いろんな人がおる、うん、でその あなたの作品も私はどこで見たのか知らんけど、ヒットすると思うからね、よこしてほしいという、うんうん、それで、まあ、これをよこして、はい、そしたらね、いろいろ話聞いたらね、我々は数字で遠近が証明できますと、うんうんうん、確実に、うん、ところがその遠近をね、実物の焼き物でね、うん、こんだけはっきり見せてくれたのはね、うん、あんたが初めてやる、うん、でね、えらい興奮してね、うん、寝られんかったし、うん、ああやったやったと思ったりして、ね、うんうんうん、なるほどね、面白かったです。それは日本では私だけやったけど、ね、はい、ヨーロッパ1円からね、20点ぐらいかな、あ、集めてやったんですよね、そのぐらいの数だったんですね、うん、だからそういう、だから数学、国際数学学会という、はい、あれなんですか、はい、4年に1回の、うん、あれに合わせた、合わせての時 の企画で展示、でも日本の数学者は誰もいない、誰もいない、うん、ドイツの人だけで、そういうことやったんですね、うん、だそういう意味でその林先生の狙っておられる事柄っていうことについて、うん、まあ、いわば全然違う世界からね、注目されるというか、そういうあり方っていうのは林先生にとっても
愉快なことだったんでしょうね、こういうあの数学っていうことであったり、それから舞台、まあ、これ実際ステージ全然関係ない人ですからね、そういうことですかね、うん、突然来てね、うん、なんかあの私 の, あの作品集をね、うん、あの展覧会の時に見て、うん、でその展覧会 の, その作品集の表紙の作品を見てね、はいはい、うん、あの決めたこれかなっていう話ですからね、そんなもその時に言うたらいいのにね、何を言えばいいんですよね、うん、だから、まあ、そういう意味でなんていうかな、その 陶芸っていうようなあの中でどうかああかっていうことともう全然違うところでね、こういう注目されるっていうのは、うん、やっぱりさ一番最初に何か陶器で勝負するとかっていうよりも新しいなんか美術表現を作りたいと、うん、あの思っておられたところがね、あのポーンと時期がずれてますけど、あのこの辺で充実してるっていう感じがすごくするんですよね、あの自分のやりたいことをね、うん、あの焼き物で表現できる可能性がある、はい、まだまだあるわけですから、うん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 、だからこんなやり方でない方法もあるし、はいはい、うん、それはそれぞれの人がね、うん、考えること で,、うんうん、でまあ、あの晩年さまざま賞は賞を受賞されるわけですけどね、あの一番もう最後に一個この、まあ、2000年代に入ってから、まあ、家っていうかあの、うん、これハウスなんでしょうか、うん、それからホームなんでしょうか分かりませんけど、これはメモリーオブハウスですけど、あのそういうなんか住むところというか、なんか囲まれた場所っていうようなあのテーマっていうのが新たに出てきますし、でそれが最終的にはその今 の, その東北 の, あの家に対して の, の思いっていうところにつながると思うんですけどね、これが、まあ、あのこういうシリーズが出てきたことと、それから東北体験っていうようなことをちょっと最後お話お聞かせいただければなと。あのね、この今の黒いあのシリーズのね、あのシースルーのシリーズの続きにね、はい、あのまあ、親が死んだと、で、まあ、あのところが魂は生きすぎやなということも分かった。で、まあ、あとはね、この人間のね、人間今生きてるこの現実の問題ですよね。現実、例えばそのこうなりなと見てね、まあ、立派な家に住んでも、その人の人生はほんまにどうやったのかということです、うん、それを問うための家みたいなことをやってる、うん、だから東北はね、またあれはなんですか、向こうからね、オーラを送ってくれ、何かね、何ちゅうか、うん、応援してほしいという、はいはい、うん、でそれでちょうど地震のあった日に和歌山近畿からねメールが来てましてね、うんうん、それであの辺に何か攻撃家がたくさんいると、うん、で彼らみんな困ってるから元気づけにね何かしてほしいということで、私は作品、その時大阪の展覧会の三人展の準備してたんですけど、もう一遍止まってしまった、うんうんうん、一切がね、はい、でそこでその作品を写真撮って福島の美術博物館に送りました。でその作品を届けに行ったんですよ、うん、伊豆行くか寄贈するから、うん、でその作品を寄贈しに行って、その帰りにずっと周辺 の, 地震の後やら災害のとこに、まあ、回ってね、ものすごいこの衝撃を受けたんです、うんうん、だからその時にその小屋でね、荒れ果てたとこで若いその陶芸 の, うちの芸大卒業した子と一緒に行ってね、うん、そこでもう私はしてね、で私がじゃあこれからじゃあ何するかと、私としてはどうしたらいいかということを考えた時に、その時はすぐに思いませんけど、うん、しばらくしてから東北シリーズを、ね、して、うん、それで、まあ、なんか応援金がね、売上金ができたら寄贈できると、そういうことしかないな、うん、思ってね、うんうん、それで今それやって、ね、でまあ、ある一定のところまであんま来たんですけど、うんうん、でそれをもうちょっとするか、あとはこういうその廃屋の作品を歩いている数にまとめて、それでまあ
平たい面でね、あの浪江町南蛮地みたいな景色にして寄付するかと、うん、どっちか両方しようと思ってたんですけど、はい、うん、で結局まあ、あの人はやっぱりその人の生き方っていうのは人の足首生きてないと、うん、その人の成果何ちかな、やったことはの評価は後のようにしかわからないっていうことを言いたいだけのことなんです。なるほど。で結局まあ私らがやってきたこの75年ほどの戦後ね、いろいろありましたけど、はい、まあ、事実とそうでないこととかいっぱい出てきて、うん、やっぱり歴史はそうなっていくもんじゃという思いが私はあります。なるほど。はい、金作のものもそのシリーズの、あの一環であるし、でこれがまだ完結してなくて引き続き、はい、っていうことですよね。まあ、死ぬまで続けるなんで、ね、はい、いつまで続くか知りませんけど、いやいや、まだまだあの見せていただきたいなと思います。すいません、ちょっとあの時間最後ドタバタとあのお聞きしましたけれども、長時間ずっとあの休みもなしでお話をいただきまして、本当に、うん、ありがとうございました。まだまだあの いろいろお聞きしたいところもありますけども、この辺りで最後に一言だけお言葉をいただきたいんですが、はあ、今回の、講義は、京都芸大の学生だけじゃなくて日本の芸術大学の学生や先生方とも共有させて いただきます、はあ、でその焼き物を、志す学生若者に対して最後に一言、一言いただきたいんですか。そうですか、まああの古来この国宝やとか重美とか言われてるあの焼き物は、まあ、大変な作品なんですけども、窯業工学という範囲から見るとまだまだその表現の範囲はあると思いますので、そちらの方をもっとこの大事にね考えて、私らが焼き物を始めた時にね言われたこと、どこを切っても血の出るような作品を作ってみと言われたんですね。で焼き物で、まあ、そういうことができるかどうか分かりませんけども、まあ、そういうふうな考えで、制作してもらえると嬉しいと思います。どうもありがとうございました、うん、ありがとうございました。今、2021年度陶磁器選考特別講義林康夫の奇跡、これにて、終了させていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。